ロズウェル事件のグレイは地球生まれのロボットだった？ようこそ、ナビゲーターのルカです。UFO マニアの間に衝撃が走る出来事がありました。なんと、アメリカ海軍が機密解除された UFO 映像を一般公開したのです。そこでは、機密解除された動画とともに、UFO を含む未確認空中現象、UAP を調査する専門部署の取り組みなどが紹介されることに。このまま UFO の正体が暴かれ、地球外生命体の存在も明らかにされるのでは、と期待されました。ところが、それから新しい情報が公開されることはなく、何の盛り上がりもないまま、月日が過ぎること丸2年。進展がないことに痺れを切らした UFO マニアたちは、UFO 関連の情報がコントロールされているのではないか、と疑い始めました。公式な調査報告書は未確認飛行物体の存在を認めているだけで、他に書かれている情報はあまりにも曖昧だからです。ただし、調査報告書の情報が曖昧であるのは UFO の研究調査がまだ途中であるためとも言えるでしょう。そもそも UFO が地球外生命体の乗り物なのかということさえ未だに議論されているところです。地球外生命体の乗り物説であるというのが多数説ですが、未来人説、高次元の存在説も唱えられています。未来人説について言えば、地球外生命体だと思っていた生命体は、実は私たち人類の未来の姿であるということです。この未来人説が証拠として引き合いに出すのは、地球外生命体として有名な存在であるグレイ。グレイはヒューマノイド型ですが、それはなぜなのでしょうか。それは人類の未来の姿だからだというのが未来人説を唱える人々の言い分なのです。地球外生命体と UFO の問題を考える上で重要な参考資料となるのはロズウェル事件。1947年の出来事なので、もう70年以上前の話になります。当時実際に何が起きたのか、正確なことは今でも分かっていません。それでも新たな証言や証拠は少しずつ出てきており、新しく公開されたロズウェル事件の写真も存在します。今回は地球外生命体と UFO の謎を語る上では外せないロズウェル事件の真相に迫っていきましょう。ロズウェルでの出来事。ロズウェル事件について初めて聞く方のために、まずはロズウェル事件の概要をお話ししましょう。ニューメキシコの地元紙が1947年7月8日、ロズウェルに墜落した空飛ぶ円盤を政府が捉えたことを報じました。陰謀論者によれば、残骸はエイリアンの宇宙船のものであったと言われています。一説では、まだ生命体反応のある個体を軍が治療し、その生命体から科学技術が提供されたという情報もあるのです。ちなみに、アメリカ政府の公式見解では、1947年に調査した宇宙人の回収と解剖とは、1956年6月26日に発生した KC-97 航空機の墜落事故との記憶混同であるとされています。ただ、一つの事件について、これだけ多くの人々が別の出来事と記憶を混同することがあるのでしょうか。そう考えると、少し無理のある公式見解のようにも思えますよね。陰謀論者によると、事件の事実は軍の秘密基地、エリア51に隠蔽されました。エリア51とは、空軍基地の一部の呼び名で、アメリカネバダ州ラスベガスの北西約130キロにあります。他の基地と同じように、どのような目的を持っているかは明らかにされていません。エリア51は、立ち入りが厳しく規制されていて、周囲を武装兵士が警戒しています。上空を飛行するにも許可が必要で、その許可が出ることはありません。謎のベールに包まれたこの場所は、アメリカ政府が捕まえた宇宙人や UFO を収容し、その科学技術を保持しようとする陰謀論の舞台として有名です。もちろん、アメリカ政府はこれを否定しており、エリア51は米空軍の野外訓練場であると、空軍の報道官は主張しています。しかし、ロズウェル事件の事実がエリア51に実際に隠蔽されていたとしても、事件の報道はアメリカ全土に伝わり、この地域には
エイリアンがいるに違いないと信じる人々が現れました。そこで、アメリカ空軍は1995年、UFO が墜落した現場の調査に乗り出しました。ところが、その調査報告は味気ないものでした。UFO に見えたものは、実はソ連向け秘密監視プログラムの一環として、政府が大気圏に飛ばした気球だったというのです。なんだ、そうだったのか、とならないのが UFO マニア。報告に納得いかない UFO マニアたちは、その後も自分たちで調査を続けました。そして、空軍の発表は、地球外生命体の存在を隠蔽するための陰謀だったという説を世間に広めたのです。ロズウェルに墜落した物体が、地球外生命体の乗った UFO であるということは、実際の写真からも伺い知ることができます。空軍の発表とは別に、墜落した UFO や、その乗組員らしき宇宙人を捉えた写真が残っているのです。2015年、アリゾナ州にある民家の屋根裏部屋から、また新たな写真が発見されました。写真が入っていた箱の中には、ビング・クロスビー、クラーク・ゲーブル、大統領就任前のドワイト・アイゼンハワーの写真もありました。その写真は1947年から1949年の間に、バーナード・レイがコダックのフィルムで撮影したもの。そこには、ニューメキシコで発見されたエイリアンが写っています。メキシコの UFO 研究家、ジェイム・マッサン氏によると、写真が撮られた当時は、地球外生命体を描いたスケッチはなかった。とも、さらに専門家が鑑定したところ、写真は今日の私たちがイメージする地球外生命体の姿の原型が、まだ出来上がっていない頃に撮られたものであるそうです。今日の私たちがイメージする地球外生命体の姿とは、もちろんグレイタイプのヒューマノイド型ですよね。当時は、グレイの存在自体が知られていなかったため、逆説的に考えれば、非常に信憑性の高い情報と言えるかもしれません。この写真は、フェイクだと批判する声も数多くあります。しかし、軍の秘密地区エリア51にあるロズウェルにはエイリアンが保管されている、という主張が再燃しました。5年にわたって研究を続けていた UFO 研究家の一人も、レイ氏の写真によって信憑性が決定的になったと証言しています。果たして、この写真は本物なのか？記録映像のスライドが公開されないため、それを証明することはできず、はっきりとしたことはわかりません。それでもある UFO 研究家は、公開されているスライドの一つに怪しいものを見つけました。スライドを拡大し、アングルを変えてみると、不鮮明な画像があり、それは人型に見えるのです。マッサン氏は、写真は地球外生命体が人類のところにやってきたことは、紛れもない事実であることを示している。だから、人間ではないように見える生き物を写した2枚の写真、2枚のスライドの公開は非常に重要なことだ、と語っています。6番目に月面飛行をした宇宙飛行士エドガー・ミッチェル氏は、写真の公開イベントに出席し、ロズウェルの写真は本物だと信じていると発言しました。しかし、メキシコでのお披露目イベントの入場料が350ドルもしたため、多くの人は単なる宣伝行為ではないかとも疑っています。人々の中には、レイ氏の写真をスミソニアン博物館に展示されているミイラとの類似点を指摘する人もいます。それは、腹部に穴の開いたローマ人の子供のミイラで、ロズウェル事件の宇宙人と比べても確かに似ています。写真はこのミイラを撮ったのではないかという疑惑も起こりました。UFO 調査マニュアルの著者である UFO 研究家のナイジェル・ワトソン氏は、この写真は偽物であると主張しています。公開された記録映像には、1940年代にアメリカ兵にいじくり回されているエイリアンらしき遺体が映し出されていた。ニュージーランドの雑誌は、その映像を一コマ一コマ分析して、エリア51にエイリアンがいる証拠だと判断した。一方で、オリジナルのロズウェルフィルムの公開に携わった UFO 研究家のフィリップ・マントル氏は、これらの最新写真はでっち上げだと一蹴した。エイリアンの解剖場面らしきものを映したこの映像は、2006年に発表されたものであることが明らかになっている。同様に、スライドも販売権が売り払われ、
ライセンスや収入源としての価値がなくなって随分経ってから、結局はインチキだということがわかる羽目になるのだろう、と語っています。ある人類学者は、人類は昔から噂好きだったと言います。金儲け主義者たちは、人間が噂好きであることに目をつけ、巧妙な仕掛けを作って一攫千金しようとしています。ロズウェル事件においても、噂好きである人間の性質を利用して、金儲けをしようとした人物がいるという見方もあります。果たして、この見方は真実なのでしょうか？結局、真相は明かされないままです。グレイの正体。ロズウェル事件の主人公グレイは、ヒューマロイド型宇宙人である。そう信じている人々は多いでしょう。ですが実はグレイは、地球由来の生命体であるという説もあります。1997年、ペンタゴンの陰謀と題した本が出版されました。本の中には、元アメリカ陸軍大佐であるフィリップ・ジェイ・コルソ氏が、ロズウェル事件について語った内容が収録されています。皆さんもご存知の通り、1947年7月に、ニューメキシコ州ロズウェル近郊の牧場に墜落した飛行船は、第509爆撃航空隊によって回収されました。コルソ氏は、エイリアンが乗っていると思われたこの飛行船の残骸と、その技術を再利用する極秘プロジェクトの陣頭指揮を取りました。極秘プロジェクトを実行した結果、アメリカ政府は地球外物質の存在を認めたそうです。そして、ロズウェル事件で得た地球外物質の研究を進め、暗視装置、光ファイバー、トランジスター、コンピュータチップなどを開発していきました。そして、今日の科学の発展を支えるこれらの製品は、なんと地球外生命体からの直接の副産物だというのです。これらの技術を人類に教えた生命体とは、どのような存在なのでしょうか。これを明らかにするためには、墜落現場周辺に散在していた生命体らしき遺体に注目する必要がありました。コルソ氏は、生命体が地球外のものであるとは言っていません。むしろコルソ氏は、グレイは特別な任務を遂行するために地球で作られ、育てられた存在なのだ、と明言しています。UFO 雑誌の編集者、ウィリアム・バーンズ氏によると、コルソ氏はグレイタイプのヒューマノイド型宇宙人のことを、地球で作った生物学的なロボット、またはアンドロイドだと表現しており、消化器官はなく、宇宙船の飛行制御に電子的につながっている、と説明したそうです。グレイを観察した医師たちは、この生き物に新たな基本要素は含まれておらず、基本的な生態化学反応がどのように機能しているのかわからないと首をかしげました。その体は、新たに研究が必要な有機化合物の新しい組み合わせで構成されているといいます。特に興味深いのは、血液の代わりになる液体の存在。人間の体内で腺分泌物が行っているのとほぼ同じ方法で身体機能を調整しているようです。この生物学的存在の体内では血液系とリンパ系が連結しているようで、栄養素と老廃物がそのシステム内で交換されているなら、消化器官や老廃物排出システムはありません。もしくはこの生き物の皮膚か、彼らが着ていた防護服のようなものを通して、栄養素と老廃物が交換されている可能性があります。コルソ氏の説明に基づいて以上をまとめると、グレイは医学解剖所見で言われるような生命体ではなく、人型ロボットのような地球外生命体だと思われます。果てしなく遠い宇宙空間と時間を旅行する目的で特別に作られたのだと想像されているのです。ただし、グレイを作ったものは正真正銘の宇宙人であると、コルソ氏は主張しています。それは誰だ？という話になりますが、地球外生命体を見た者は自分の知る限り誰もいないのだとか、万が一地球外生命体を見た者がいるとしても、そのことは誰にも打ち明けてはいけない機密事項となるでしょう。宇宙人のいる場所。宇宙はこれだけ広いのですから、地球外生命体がいると言われても驚きではありません。私たち以外の生命体もどこかにいるでしょう。アポロ14号に搭乗して9時間を月で過ごした元宇宙飛行士、エドガー・ミッチェル博士は、UFO は飛来し、
エイリアンは間違いなく存在すると強調してきました。ロズウェル事件から70年以上が経った今、もっと別の方法で宇宙人の存在を探すこともできます。日本とアメリカは宇宙戦略に関わる部署を同時に設置しました。日本政府とアメリカ政府は自国から離れて地球外に目を向け、来るべき何かに備えて戦略を練ろうとしているのかもしれません。それが何か、一般国民である私たちにはわかりませんが、間違いなく地球はどこかへ向かおうとしているのでしょう。ロズウェル事件はその先駆けだったのかもしれませんね。